これの特徴としてはですね、白がメインなんですけど、薄いピンクが周りに乗っているという形の花の色なんですよね。はい。で、香りがするということもありますし、でも色がですねちょっと薄い系なんで、ちょっとどうかなとは思ったんですけど、でもこうちょっと大きくなってボリュームが出そうなんで、外の木につけてこうボリューム出す時にはこれなのもいいのかなと思っているところですね。はい。ですから一応白系、白系になるのかな、白系のちょっとこう、色が乗ったやつという形でこれも増やして増殖のリストの中に入っておりますんで、これはフェアリー美香という形で特徴をつけて作っていきたいと思っております。ちょっと大きくなるという部分がありますんで、これは外の木にくっつけるような形の持っていき方かなと思っております。次がですね白系です。これ花のバランスがいいと思ってピックアップしております。花もちょっと大きくてですね、一応フェアリーホワイト1っていうことに今仮につけております。これの特徴はですね、ちょっと背は高くなるんですけれども、花のバランスがいいと思ってるんですね。花の形がですね、ですから、白系でもこれは一つピックアップしていいのかなと思っております。でこれは将来的にはですね、ちょっと背も高くなりますけれども、板付けか流木付けかにしてボリュームを出してちょっと製品を作ってみたいなと思っているところですね。新しいバルブも結構出てきますんで、でもちょっと伸びるんですよね。そこへんもちょっと様子を見ながらどういった製品が一番合うのかをちょっと今探っているところですね。白系きれいなバランスのいい花形をしておりますんで、これも一つ増やしていこうかなと思っているところですね。はい。これはですね、去年バルブ出ししたら結構出たんですよね。ですからある程度増やせるかなというところで今思っております。はい。これがですねフェアリーレッド&ホワイト8というやつですね。結構これ今特徴をちょっと見定めているところなんですけど、結構背が高くなるんですよね。でも花がですね、しっかり大きな花が結構咲いてくれるんで、これも今ちょっと作り込みをしているところです。増やしているところですね。今試験中というか、もう特徴を探りながらどういう形で製品になるかを考えているところなんですけど、ちょっと背が高くなって、花立ちがですね、今回はあまりつかなかったんですけど、これもですね作り込んで商品化したいなと思っているところです。白をメインに縁取りに赤系紫系がついているというところですね。リップにも少し赤系が乗っておりますんで、結構普通のデンドロの血が濃いのかなとは思っております。バルブもでかいし背が高くなるしですね、そこも含めてちょっと増殖リストの一つとして増やしていきたいなと思っているところですね。これはですねピンク系のフェアリーピンク8という一応仮名をつけております。これの特徴はですねピンク系なんですけど、花が可愛くて花出しが結構いいんですよね。
ですからこれはですね、将来的な板付けとか流木付け、そういうのに合うんじゃないかと思っております。はい、そういうところでこれも増やしているところです。かわいい、かわいいし、結構いいバランスで花が咲いてくれるんじゃないかと思うんですよね。株立ちもいいし花つきもいいしということで、今増殖リストのピンク系では結構いいところに来ております。はい、これぐらい花がついてくれればいいのかなというところですね。花の色的にはピンクがメインでリップが白という形になっておりますね。これがですね、フェアリーフレアという形でつけました。これの特徴としてはですね、むちゃ花が可愛いということと、これはフレアというつけたのもあってですね、香りがいいんですよね。はい、やはり今回ガーデンデンドロビウムは香りが結構ストレスが多いんですけれども、その中でも結構香りがいいかなと思っております。はい、花立ちもいいし香りもいいし花のバランスも良くて可愛いかなと思っているところですね。でもちょっと背が高くなるんで、これもちょっと板付けか自棒付けかでちょっと大型の作品ができるんじゃないかなと思っているところですね。色的にはですね、白目になって薄い、ピンク系が外に入るという形ですよね。はい、で花立ちもいっぱい咲いてくれますんで、はい、作りやすくて花立ちも良くてっていう形になってくると思います。結構これ1,2,3,4今4本バルブがあるんですけど、結構花がいっぱいついております。そういうところで、作りやすくて花がいっぱい咲いて香りも良くてもういいばっかりかなと思っているところで、これも増殖リストの一つにしておりますんで、作り込んだ段階でちょっといろいろ紹介していきたいと思っておりますんで、はい、ご期待してください。これがフェアリーレッド S スペシャルという形で一応仮名つけております。これの特徴としてはですね、ガーデンデンドロビウムの中では赤系で一番花の色が濃いんじゃないかと思っております。そういう特徴を持っておりますし、コンパクトに育ってくれるんですよ。はい、ですからこれをですね、赤系ではこれが本当に 1,2 番目の増殖リストになるのかなと思っております。増殖したいなというリストになっております。でもこれもあんまり株がないんで今ちょっと増やしているところなんですけど、はい、本当に赤の色が濃いですよね。はい、と花立ちも結構花も咲いてくれるし、コンパクトに育ってくれるということで、板付けにしているんですけど、はい、もう板付けにして花が咲いたらほとんど売れてしまったというところで、慌てて親を残さなくちゃいけないなということで何株か今残しているところですね。はい、ガーデンデンドロで赤が欲しいという方はこれを勧めていたんですけど、本当に色が濃くて作りやすくて、いいんじゃないかと思っている品種の一つです。はい、フェアリー、レッドの S スペシャル
ということで今仮面をつけておりますんで、これもどんどん増やしていきたいなと思っています。これはちょっと今日花が間に合わなかったんですけれども、フェアリーレッドの7赤系ですね。これも増殖リストに今入れておるんですけれども、親木なんですけどね、見ての通りもう完璧に羽芽がついておりますし、コンパクトに、育ってくれて花もいっぱいついてくれるというような特徴があるみたいなんで、これも増殖リストに入れております。これはですね、親がこれ一つなんですよ。でももうバルブ高めを何個か取っておりますんで、今のところ後継ぎはおるかなというところで、これだけバランスよく育ってくれて花がついてくれればいいかなと思っております。今日花が紹介できなかったんですけども、ゆくゆくはこのフェアリーレッド7というのは正式に名前つけて売り出していきたいなと思っているところです。これもですねガーデンデンドロビウムの増殖リストの一つなんですけれども、フェアリーピンク5、これもコンパクトに仕上がってピンク系で花立ちもいいということで、将来的な苔玉とか板漬けとか流木漬けに合うのかなと思っているところで今増やしているところですね。これの特徴としては、全体的にピンク系なんですけど、リップの方がですね白でまとまっておりますし、コンパクトな、小さめの花だっていうことですよね。小ぶりの花ですけど結構花がいっぱい咲きますんで、これも可愛いんじゃないかと思っております。将来的にですねコンパクトな製品もちょっと作っていきたいということで、全体的に小さくまとまって製品ができるんじゃないかというので、今これも増殖リストの一つとして、育てているところですね。今ですねこういう形で、高めを取ったやつで親株から高めを取ったやつなんかで増やしております。いろんな特徴があってですね、まだ親木で紹介した以外にもいくつかありますんで、こういう形で苗を作りながら特徴を見ながら製品に仕上げていきたいというところで今やっているところですね。これがフェアリーフラミンゴの子株ですね。はい、親から取ったやつ、こういう形で増やしておりますんで、今こういう状態なんですけど、これはですね、小さい苗をちょっとこの9センチ鉢に植えたばっかりなんでこういう形なんですよ。でもピンク系フラミンゴの特徴がちゃんと載っておりますし、これをですねちょっと2年ぐらい育てて株立ちにして製品に仕上げたいなと思っているところですね。こんなやつとか、他にもですね違った種類のやつもこんなやつももうちょっと太らせて特徴みたいなと思っているところのやつもあります。はい、まだ紹介していないやつも結構あると思うんで、この中からまた、親木になるようなやつをピックアップしてから作っていきたいなと思っているところですね。こういうのを今たくさん作っております。で将来的にこれを太らせてちゃんとした製品を作って、株立ちにして苔玉とか板漬けとか流木漬けとかあと今吉永さんに作ってもらってる杉の丸太とかですね板とかそういったのにつけて、きれいな商品を作っていきたいと思っておりますんで、やはり作るのにやっぱり2年か3年かかるんですけど、いいやつを作って皆様に
お届けしたいなと思っておりますので、今後ともクルカラ村の方をチェックしてもらってですね、どんなのができているかをまた見てもらうといいかなと思っておりますので、またこれからもよろしくお願いいたします。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。で、松浦さん、はいはい、このタイミングではい購入されました、はい、ベンツェンヘゴ漬け、はいはい、これは兵庫県西宮市にお読みにします。ありがとうございます。発送準備お願いします。はいはい、ありがとうございます。コメント紹介です。はい、ともこさんです。はい、最近は胡蝶蘭のお世話で大変忙しくしています。今がつぼみの時期なのでつぼみ落ちさせないように必死です。実は40鉢くらい株がありますすごいですね。デンドロ、カトレア、石黒はカウントせずですクルカラ村さんのデンドロ響きの YouTube を見てバークを以前ネットで購入しました。昨年は鉢増しだけしましたが元気です。響きは来年植え替えします。動画いつも楽しく見ています。詳しい説明ありがとうございます。どうもありがとうございます。インスタグラムやって私もおりまして、関西ともこさんっていうのが結構胡蝶蘭出しておられるんですよね。そのともこさんなんですねいっぱい出しておられますもんね。本当によく見ております。はい、きれいに育てておられますですね。もうたくさんあると管理も大変でしょうけど、はい、たくさん癒されてるんじゃないかと思いますね、花を見てはい、でこれはエビネーランの、についたコメントです。はい、憲法さん、はい、憲法さんかな、園主様のお人柄にほのぼのとさせていただきましたすいません、田舎者でこの方に育てられた花々は絶対に幸せですよ。花だけに特化した肥料をするよりも自生地の環境を日照具合、水分加減、この2点を理解不能な方は栽培自体を私はお勧めしますもう今年は本当に去年から失敗しておりましてですね、もう本当に陽動まで全部研究してやらないと無理かな。あと水持ちをちょっと良くするとか、はい、夏に耐えられる、本当に耐えられるような植え込みの材料をもうちょっと本当に考えなくちゃいけないかなと思っているところなんですよね。と後輩エビナちょっと普通の J エビナよりちょっと弱い部分もあるのかなと思いながらですね、そこへもこう残ったやつをですねきれいに育てていきたいと思っております。ほのぼのとした感じ。そうなんです。すいません、田舎者なんです宮崎県のはい、次はムーさんです。はい、去年苔玉さんから購入しましたアフィラム、だいぶ寒くなるまでベランダに置いていたせいか冬の間にほとんど葉が落ちて今は花芽がポツポツと見えております。はいはい、映像にある花芽ほどまだ伸びておりませんが今後咲くのがとても楽しみです。植物を育てていると春が来るのが待ち遠しいですねっていう。そうですよね。もう私も早く春が来ないかなとずっと願っているところで、もうやっとですね、5度以下になるようなこともなくてですね、もう春が大体来るのかなと思っているところです。もう少ししたらもう桜も咲きそうで、今つぼみになっておりますからね。はい、春いいですよね。で、本当に花芽がどんどん膨らんでくるのが楽しいんで、そこら辺もですね、じっくり観察されて、それで癒されてください。はい、つぼみが大きくなるのがすごく感動的でいいかなと思っているところです。続いていつものジャッキーさんです。いつもありがとうございます。これ今朝の動画ですね。夜中2時頃に蘭舎を散歩しながらの散策、癒しを求めて何でしょうか。心温まるエピソードにいつもほっこりしています。ジャッキーさん来るっていうありがとうございます。来店時はエビネ開花期に合わせたいなって考えてます。よろしくお願いします。はい、エビネはですね、ちょっと少ないかもしれませんけど、4月中旬ぐらいからかなと思っております。はい、私も今日3時に起きてですね、水やりしてます。店の水やりと生産ハウスの水やりですね、3時から起きて、6時までやって6時からちょっと釣りに行ったというところで忙しい毎日を送っていますはい、そしてこの方も毎回
コメントくれるんですけど、はい、リディア・モンタールドさんですね。外国からですか？そうです。エクセレントって来てます。そうなんですかね。リディア・モンタルドさん、本当にコメントいただいてありがとうございます。遠くからですね、本当にもう感動ですね。はい。将来はですね、旅行して行くんですか？行きたいと思ってる。元気あればですね。はい。その時にはお会いしたいですね。はい。これからも見てください。はい、ありがとうございます。はい。以上がコメント紹介でした。はい、ありがとうございます。さあ松浦さん。はい。癒し工房苔玉。はい。ここに店舗をオープンして。はい。丸1年ですね。そうですよね。はい。この1年の経過と感想をちょっと。はい、そうですね。まずはですね、YouTube を見ていただいて、大阪とか佐賀県、最初に佐賀県から来てもらってですね、あと大阪、福岡、鹿児島、はい、いろんなとこからYouTube のおかげで来ていただいて、本当にありがとうございました。高速代、飛行機代もうたくさんかかったんでしょうけど、はい、来ていただいてありがとうございます。ですね、来てもらっても満足でしてもらったかどうかちょっとわからないんですけれども、こちらもですね、来てもらってですね、本当にこう欲しがるような商品とか、なんかな、癒されるような商品をですね、どんどん作っていきたいと思っておるところです。これからもですね、どんどんグレードアップしていきたいと思っております。店もですね、で毎年ですね、付加価値がついて綺麗なやつがどんどんできてくるような形でこう持っていきたいんで、また、前来た時よりもちょっとグレードアップしている店にしていきたいと思っておりますんで、今後とも応援のほどよろしくお願いいたします。はい。やっとですね、花もたくさん咲き始めて、4月中旬ぐらいからもう5月ぐらいがアフィラムとかもいっぱい咲いてくるんで、綺麗な店になるかなと思っております。はい。ちょうど国道沿いの店ですんで、後帰って来られる方も結構多いんですけど、そういった特徴のある店にしていきたいと思っております。はい。今後ともですね、クルクラ村のチャンネルで、癒し工房苔玉の進化を見ていただければいいかなと思っております。今後ともよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。